戦で迎え撃つしかなかろう。だな。ゆっくりと後退していたが、どうやら腹を決めたようだな。あとで覚えてやる。お前とは気が合わなかったが。ならいいがな。すでにタヌキ寝入りの術をやってきたか。この砂に砂金を混ぜ込んで砂の動きを鈍くできる。ジントンのおかげか。ジントン。ずいぶんタイムスリップした気分だぜ。父様。みんな、隔離。行くぞ。あられ。彼ら、お前は、まだこの子の中に。なんでだよ、おい。二人を囲め。マジで。弱点は教えてやっから。口寄せは。あっさっみんな急ぎ。おっと、向こうにもいっぱいあるぞ。くっ、さっきだ。こうなったらもう一度総攻撃だ。行くぞ。こんな時に。あれはナルトか。よっしゃ、さすがガラ。なんで出てきた。いや、移動中手短に教えてくれ。いや、勝つ気が全くねえんだけど。ほら、立て立て。俺は木陰になるまでは死なねえつもりだ。ガーラと土掛けのじいちゃんは左に行ってくれ。ああ、一筋縄ではいかぬ相手じゃぞ。だから蜃気楼だっつってんの。お前霧隠れの忍びだろうが。くぅ、霧隠れの秘密主義の弊害だな、こりゃ。やべ、おいお前ら、ムカつく、愉快極まりに。そのつもりだ。期待してるぜ。よそ見してる場合じゃねえぞ。これは水というより油に近いな。どう見たって俺の方が強そうだろうが。あんたは強い。だから物理攻撃は効かねえぞ。俺は口より先に行動に移す。あそこじゃぜ。今は小僧とバカにされてた昔とは違うんじゃぜ。ああ、腰が。どうだいか。はい。私も結構な風遁使いなんだけど。え、
この術なら当たればいける。この距離なら。高橋先生の雷切りがサスケの血取りに似てるな。すげえんだな雷影っていうのも。何かと。ほらあの胸の傷跡。生涯の恥だと誰にも理由は言われなかった。もし初人の戦いでついた傷なら。またナルトの術か何かか。そんなことが。やっぱりまだ無理か。チャクラの衣がなくなった。大丈夫か。ナルト気をつけろ。これで B のおっちゃんと会話の時間が取れた。じいちゃんライカゲがここに突っ込んできてる。そういうことだったのか。よっしゃいいぞナルト。最強の盾と最強の矛を持つ忍び。多分忍び最強の盾を持ってんのはガーラだってばよ。お前が土影の名を受け継ぐのは分かってたからな。いつでずっと大野木の様子を見てやがったのか。大物になるぜこいつは。さっきもヌルヌルの息で砂が崩れちまってた。風の二人をつなげる。蒸気ボーイ。大丈夫か。本体はあの岩の裏だ。お前を封印する。だんだん大きくなってきている。ああ疲れたの言った通りだ。隠れるにはちょうどいいなこりゃ。さあどうやって俺をぶっ倒すんだ。カズカゲおめえもただの卵か。今行くぞ。ガーラ様はどこに。こいつを止めなきゃ何度やっても同じだぜ。あられも止まったな。ここからだぜ。それは計算のうちだ。煙、あそこに間違いねえってばよ。動きが止まった。
動作が鈍くなったのはそのためだ。待てよ。甘いな、大野木。あいつを口寄せするにも弱ったこいつでは少し時間がかかるな。いいコンビだ。あら、お前のオリジナルは今どこにいる？まだ霞む。